生理前にちょっとお腹が結構張ってちょっとぽっこりしてたりとか、あと、そうですね、毎日あるけど、でも大体朝寝にくい時とかもあって、でなんかそれが気になってたので、試してみようかなと思ったんですけど、そうですね、やっぱりその一番期待してたのはその生理前のお腹のぽっこりなんですけど、やっぱりなんかズボンがそのまま、すっきり履けたような気がするし、毎日でなんていうか出やすくなった気がする、でなんかすっきり感が違うなと思いました。使い始めとかはすごいなんかやっぱり飲むと違うのかなっていうふうに、すっきりするのがなんか楽しくて、でなんか終わった後なんか逆に飲まなくなっちゃってからあれみたいな、すっきりしたのが一番良かったと思います。この毎日なんかすっきり出るなっていうのはもう使い始めた時から、その週から感じてて、そういうの飲むのって、思ってる人ほど飲んでみたら面白いと思う。なんか自分の、体の変化っていうのがこんなに分かるのかなっていうふうにびっくりしたので、一度使ってみたら自分の体が喜んで食べ物を取り入れたりとか、してるんだなっていうのがなんとなく感じられたので、そういうところ試して実感できたらいいんじゃないかなっていうふうに思います。